ラブカース TV 川口学です。今日はレクサスの新型 LBX、 これがですねイタリアのミラノで初お披露目ということになりました。その会場にですね私おりまして、こちらをですね一番乗りで内外装徹底チェックをですねさせていただく、そんなですね機会を得ました。というわけでですねこの車相当に気合が入った1台ですので、早速ですね徹底的に内外装徹底チェックから行ってみたいと思います。さあこちらが今回登場したレクサスの新型 LBX ということになりますけれども、非常に魅力的なデザインを持ってますね。まずはですね3サイズから見ていきたいと思いますけれども、全長は4190mm、 そして全幅は 1825mm、 さらに全高は 1560mm、 そしてホイールベースは 2580mm という非常にコンパクトなサイズのレクサスということですけれども、いわゆる B セグメントでですねコンパクトなモデルにしてはですね幅もこうかなり広い1台かなというところですよね。そして全高も低いモデルになっているというところですね。今こうして車の周りをぐるっと一周回ってきましたけれども、相当に魅力的な1台になっているのはもう皆さんもですね感じてらっしゃる通りかと思います。もうこの顔つきがまず本当に印象的なものになっているわけですけれども、今回ですねこの LBX、 まず新しいその顔つきを持ったのがですね特徴と言えるわけですよね。これはですねユニファイドスピンドルというふうに言われている顔つきになったわけですけれども、こうしてみるとボンネットの上にこのレクサスのエンブレムが置かれるというのは先日登場した LM なんかも共通しているところですけれども、そしてその下に薄いグリルがあって、さらにですねこの鋭い目つきを感じさせるヘッドライトが入っているということになるわけですが、今回ですねこのこちらですねグラデーションになっているこのグリルの上の部分、このライトとライトの間をつなぐですね部分ですね、ここに、はい、このようにちょっとこうツヤを落とした感じのパーツがですねこの入っているのが特徴ということになります。ですのでこうして見たときに非常に鋭い顔つきを持った、それでいて、まあ、これまでのレクサスとのつながりをも感じさせる、そんな顔つきが生まれているということになります。そしてこのワイドな感覚というものもですね非常にこう感じられる、この顔つきはですね私最近見たレクサス様々にありますけれども、その中でも最もかっこいい顔つきをしているなというふうに感じるものになってますね。さらにこの車の場合はバイトーンですから、ルーフがですねブラックになっています。なので、はい、このような感じで見ると非常に引き締まった感じの印象を与える、そんなエクステリアになっているのが特徴ということですね。また正面から見たときにこのミラーもですね上に少しこう巻き上がるような感じになっていることによって、正面から見たときのですねこのあたりの、はい、切れ味の良さもデザインとして感じられるものになっているというところです。でさらにサイドに回り込んできますと、このような感じで、はい、典型的なB セグメントの SUV というそんなフォルムはしてるんですけれども、かなりスタイリッシュで、なおかつサイドは抑揚がものすごくついているような感じに見えるわけですよね。でこれはですね、まあ、もちろん見え方をですね相当に工夫してデザインしているというところがありますので、特にこのフロントのドアとリアのドアの造形のですね複雑さというのがポイントになってくると思います。まずキャラクターラインがうっすらとここに1本入ってますね。そして下にも1本入っていて、まあここの部分だけでもですねかなり抑揚がついているのがお分かりになるかと思います。そしてさらにリアはこの下のライン、先ほど前から続いてきた部分とここにも1本ラインが入って、なおかつこの辺りがですねすごい3次元の
抑揚のついたものになっていて、なおかつこのリアフェンダーはですね、膨らみがそのままですねリアに巻いていくような造形になっているというところで、相当に抑揚があるわけですね。なのでサイドから見た時にもこの辺りのうねりをですね感じるものになってますし、一番下のこの、はい、ブラックのパーツですけれども、これ自体もですねスッと後ろに行くに従って上がっていって最後下がる造形になってますし、その中にもこのようにキャラクターラインが入ってますので、まあ、この辺りでですね本当に複雑な、かつまあフロントフェンダーに負けないぐらいのリアのフェンダーのボリュームを作り上げているということになるわけですね。でルーフは自然に本当に後ろに行くに従ってスッと下がっているぐらいの感じなんですけれども、特にリアのこのドアの最後のところで上げて、さらにここでスッとですね全体的に落とすような造形を持ってますので、これによってスポーティーなですね、はい、装いを感じさせるものになっているというのが特徴です。そしてギアの方に回り込んでいきますと、まあ、今回ですねティザーでも非常にこう目立っていたテールレンズのデザインですけれども、一文字でありながら全部がつながったデザインを持っているわけですよね。これです。ここが、はい、特徴になっていて、後ろから見た時にですねかなりどっしりした見栄えを生んでいるというのはもちろんですし、この一文字の部分が下がって上がってというところがですねこのリアのフェンダーの膨らみにつながってきてますので、ここでのですねワイドな感覚というのが相当にあると。そしてリアには、はい、レクサスの文字を離して、さらに LBX のロゴが入るということになりますし、後ろもですねフロントと同様にこのシルバーのパーツでアクセントをつけてこの字にしてあげることでワイドなですね感覚を持つ、そんなですねものになっています。なのでクォーターから見るとこのような感じで、はい、相当にこの辺りのボリュームもありますし、立体感のあるもうスポーティーなですね造形になっているのが特徴ということですね。ちなみにウィンドウグラフィックはよく見るとですね上の部分にメッキパーツがですねこのように入っていて、最後ですねここを、はい、このような感じで広がりを持たせているというようなものになっています。でちなみにこの車の場合シャークフィンアンテナがついてるんですけれども、これはですねシャークフィンアンテナを入れて 1560mm ということで、日本仕様にシャークフィンアンテナはないということです。なので全高としてですね1550以下を実現するですね立体駐車場も OK な大きさになっているというのが特徴でございます。そして装着されているタイヤのホイールですけれども、はい、こちらがですねミシュランの E プライマシーですねを入っております。サイズは225の55の R18 ということで18インチサイズになっているのが特徴ですね。でホイールのデザインですけれども、このように根元が5本スポークになっていて、その先で2本に分かれる10本スポーク、遠くから離れると切削してある部分がこのように桜の花びらのような感じの、そんな力強い造形になっていて、あたかも太い5本スポークが作られているような、そんな造形になったデザインになっております。18インチをですね履いているというところもですね、このクラスにして18インチですから相当大きいなというところですよね。ちなみにサイドのこの樹脂部品のところはこのような感じになっていて、はい、タイヤを取り囲むような感じになって、まあ、SUV 的なですね表現になっているということですね。ちなみにバンパーの一番下も樹脂ですし、このホイールアーチの部分も樹脂ですし、さらに先ほどサイドから見た時にですね蹴り上がっていったこのパーツも樹脂になっていて、リアも同じように、はい、このように樹脂パーツが入っています。でさらに最後下回りがですね樹脂になりますので、全体的に樹脂パーツで囲われたものになってますけれども、決してですね安っぽく見えないですし、まあ、SUV 的な雰囲気を存分に感じさせるものになっているということですね。で、まあ、僕今回ですねこの会場に入ってきて一番最初にこの車をですね見たわけですけれども、本当にパッと見た瞬間にあかっこいいじゃないですかということをですね口に出した、そのくらいですね魅力的なものになってますし、まあ、特に今見ていただいている車赤いボディカラーですけれども、これがね本当にこうスポーティーな印象を与えてくれたので、これはね見た目はもちろんですし走りも相当良さそうだなというふうに思いますし、やっぱり
コンパクトモデルですけれどもレクサスだなと思わせる、そんなですね完成度の高さを持ってるなということはもうすぐにですね感じたところです。なのでこれだけですね外側の完成度が高いともうインテリアもどうなっているのかなというふうになりますし、メカニズムどうなっているかなというふうになるのが自然なところですので、まあ、そのあたりもですねちょっと違う車で見ていきたいと思います。さあこちらがですね搭載されるパワーユニットですけれども、エンジンルーム開けますとこのような感じで、はい、レクサスのロゴが入っているのが確認することができます。で今回のですねパワーユニットなんですけれども、搭載されるのは 1.5 リッターの3気筒ですねのエンジンにハイブリッドシステムを組み合わせたものということになるわけですね。そして FF と四駆のですね2種類が存在するということになるわけですね。でこのユニットですけれども 1.5 リッターの3気筒ヤリスクロスに搭載されているものと同じなんですけれども、やはりですねレクサス専用のチューニングがなされているのが特徴ということで、まずバランサーシャフトが付けられているということですね。これによってより上質なですねエンジンのフィールを実現できるような、そして静かなエンジンを実現できるような、そういったですね工夫がなされているのが特徴ということになります。これに組み合わされるですねトランスアクセルなんですが、実際にはですね一クラス上のものが組み合わされているということで、まあ、ノアボクシーなんかで採用されているものがですね組み合わされているということになりますので、出力的にはですね大きなものを使うことによって、レクサスらしい走りを実現する、そんなですねユニットになっているというのが特徴です。というわけでパワートレーンもレクサスの名にふさわしい 1.5 リッターの直列3気筒ですけども、バランサーシャフトが入ってなおかつトランスアクセルがより上のクラスのものになって、さらにですねポイントなのがバッテリーなんですけれども、今回ですねニッケル水素のバイポーラ型のですねバッテリーを採用したんですね。ですので瞬時にですね電気のパワーが送り出されるような、そんなですね仕組みになりましたので、今までよりも電動感が強いものになっているのが特徴ということですね。なので実際にバイポーラ型のバッテリー使っているアクアなんかだと、やはり電動感がすごく感じられる、そんな走りになっているというところもありまして、このレクサスの LBX はそれがさらにですね増したものになっているのは想像にたやすいというところですね。噂によるとシステムのトータル出力は 100kW というふうに言われてますので、かなりのですねパワフルなものになっていますし、電動感もすごくリッチなものとして感じられる、そんなですねものになっているはずです。ちなみにこちらですねサスペンションですね、アッパーの部分ですけれども、この辺りですね3点の接合を変えて入力をですね分離させる、そんなですね仕組みになったのも特徴ということで、走りの良さ上質さにつなげる、そんなですね措置もなされているというところです。ではインテリアをチェックしたいと思います。この車はですねクールと呼ばれるグレードになります。で今こちら、はい、Eラッチでですね開けました。このようにEラッチになっております。で開けますと、はい、このドアトリムですけれども、まずこちらですねウルトラスウェードが貼られているのがすぐに分かるというところですね。そしてこのカッパーのステッチが走っているわけですけれども、この辺りの質材もすごく質の高いものになってますね。そしてこれがEラッチになっています。そしてドアを開けたところのスカーフプレートですけれども、レクサスのですね、はい、文字がこのように入っているのが特徴ということになるわけですね。足元見ますと当然ながらオルガンペダルが採用されていて、さらにフットレストはこのような感じで大きなですねプレートが備わっていると。シートですけれどもこのような感じでレザーとウルトラスウェードの組み合わせということで、ステッチもめちゃめちゃ細やかなステッチが入っているのが確認することができます。では乗り込んでみたいと思います。でまず乗り込みますと、ステアリングは他のレクサス車と同じスポークにですねスイッチがついたタイプのものになっております。そしてここにはドライバーモニタリングシステムもきっちり備わってますね。そしてここにスタート&ストップのボタンがあるということになります。はい、これでですね今目覚めましたけれども、はい、今回ですね特徴なのは
フルカラーの 12.3 インチのモニターを採用しているのが特徴ということになりますね。さらに、はい、向こう側には、はい、このようにヘッドアップディスプレイで表示がなされているのが見えるかと思います。そして手前はこのように、フルカラーの 12.3 インチの液晶ということで、これは、RX とか NX が採用してないものをですね、この LBX が採用しているというところですから、いかにこだわりがあるかということですよね。そしてドアのこのウルトラスウェードはダッシュボードにも入って、さらにこのようにダッシュボードをずっと助手席の前を通ってですね、はい、こちら側のドアにつながるというものになっています。で、こちらに 9.5 インチのモニターがですね、入っていて、まあ、レクサス手綱コンセプトといって、このようにですね、普通はバタフライ型のですね、パネルで覆われていたんですけれども、この車との一体感みたいなところ、見晴らしの良さみたいなところも実現するということになると、ここにですね、パネルがあるとやっぱりどうしても邪魔になってしまうということで、こちらに 9.5 インチのモニターが収まっているということになるわけですね。そして、エアコンの操作系はこちらに、入ったものになっているということですね。ちなみにエネルギーフローの絵はこちらでございました。これは残念でございます。で、風量とかそのあたりはですね、このタッチ式で変えられるんですけれども、温度調整とかですね、オートのボタンとか、そのあたりはですね、このように物理スイッチになってますね。ボリュームもそうですね。そしてその下にハザードがあって USB の C が2つあって、さらに、はい、こちらにですね、小物入れありますけれども、アンビエントライトがですね、光っているのが見えますでしょうか。ちなみにですね、イルミネーション、これ今テーマはレインフォレストになってますけれども、このような感じでですね、はい、サンセットっていうものを選ぶとオレンジ系のですね、ものになったりとかですね、はい、カラーパレットから選ぶこともできるということで、こうすると、はい、ちょっとピンクっぽい感じの色になりました。で、この物入れのところにはですね、ヘアライン調のパネルが入っていて、カップホルダーがここにあって、ここに小物入れがあって、まあスマホを置いて、こっちにドリンクというような感じですね。で、その後ろがこのメタリック系のですね、パネルが入っていて、オートホールドのボタン、パーキングブレーキのボタン。そしてシフトレバーはこれ上級モデルと同じ、はい、シフトレバーが採用されてますね。さらに、このセンターコンソールのブリッジの部分もサイドにはですね、ウルトラスウェードが貼られてステッチが入っています。そしてこの下の部分にトレーがありますけれども、ここにもですね、アンビエントライトが入っているのが見えるかと思います。そして USB-C とか 12V もあります。さらにこちら、はい、スイッチ類が EV モードをはじめ並んでいて、その後ろがコンソールなんですけれども、ここもウルトラスウェードになっていてステッチが入っています。で、これをずらすと、はい、このようにですね、カップホルダーが出てくるということで、カップホルダーはこちらとこちらで1個ずつという感じですね。さらにですね、ここを開けますと小物入れになっていると。ちなみにこちら側はシートのメモリーとかですね、メーター関係、そしてリアのハッチのオープナーと給油口のオープン。で、ミラーはフレームレスの自動防炎タイプがですね、はい、採用されています。そして SOS ボタンがあって、こちらですね、LED のランプが入っております。さらに、ライニングはですね、ブラック。これはファブリックですね。で、バイザーはブラックで、ここにカードホルダーがあって、開けると、このように、スライドして LED のランプがつくタイプということになります。で、こちらがですね、身長168センチの川口学がドラポジを取った状態というところを今作り上げてますけれども、チルトとテレスコも結構範囲が広くて、なおかつハンドルもですね、少しこっちに角度をですね、変えてますので、これによってですね、はい、しっかりと一体感のあるドライビングが実現できるような、そんな環境が作られているのが特徴ということになります。まあ、広さ感で言うと拳2個以上のスペースありますし、これもそんな迫ってくる感じというのはないですね。はい。というわけで、この状態でですね、リアシートもチェックしたいと思います。で、ドア開けると、このあたり、はい、ちゃんとですね、はい、ウェザーストリップがこのように入っているので、ドアの開け閉めの音もですね、いい音してますよね。バスンという音がします。で、リア開けますとリアもですね、Eラッチになってますね。で、開けますとこちらスピーカーグリルがあって、やはりですね、リアもルトラスウェードでステッチが入った、そんなですね、トリムが貼ってあります。で、ドアの開けるとですね、やっぱりドアの造形が複雑で、めちゃめちゃ複雑ですね。こうやって見ていただくと、それがゆえかですね、ここも厚みがすごい。ちょっとね、角度的にはそんなにこうがっつり開かないので、
はい、乗り込むときにちょっと足元狭いです、実際に。で座ってみましょう。ちょっとこれ今スタジオなので足元シューズカバーついてますけれども、シートレールの台座が出っ張ってますね。で実際に膝前ですけれども、拳が 1,2 ちょい2個ちょいぐらいのそんなスペースですね。まあ、決して広いとは言えない背もたれですけれども、僕の肩よりは上にあるかなというところですね。そして頭上は拳1個というところです。ちなみにウィンドウはオートで、ほぼここまでちょっと残りますけれども結構開きます。でこの車はライニングはブラックで、ブラック内装なので、ちょっとまあ閉塞感はあるかなというところですけれども、これは致し方ない部分かな。背もたれの角度はちょっと立ってる感じがあるかなというところで、まあ遠距離でなければですね、比較的座ってられるかなというところではありますね。ちなみにこのような感じで、はい、センターコンソールの後ろに USB がこのように蓋付きで、C が2つ付いてますね。で、はい、このように蓋が付いております。では、ラゲッジもチェックしたいと思います。はい、当然電動のテールゲートになっております。で開けますとこのような感じで、はい、1段低い荷室になってるわけですね。で左右がえぐられていて、ゴルフバッグはですね 9.5 インチでなんとか入りますけれども、長いドライバーはちょっと厳しいという説明を受けました。はい、吐き出しはですね僕の股ぐらいなので、まあそこそこ低い位置かなというところですよね。で1段下がってるというところです。はい、さらにこちら側に 12V が備わっていて、ランプがここに、はい、LED が1灯ありますね。で床板は開けますとこのような感じで、パンク修理キット、三角表示板、ジャッキ、そういったものがですね全て収まるようになっております。でさらにトノカバーはこのような吊り下げ式のトノカバーで、半分で折れるタイプのトノカバーですね。これでこれを外してですね、6対4の分割で、ここにレバーがありますので、これを押して倒すとこのような感じで、はい、奥行きがかなり出ますけれども、ロードバイクは前輪外さないとちょっと無理かなというところですね。それとフラットにはならないので、ここに段ができるということで、まあオプションのボードなんかだとおそらく出るでしょうから、そうするとフルフラットが実現できるかなというところだと思います。はい、はい、というわけで今回はレクサスの新型 LBX、こちらをですね内外装を徹底的にチェックしてきました。いやー、やっぱりこのぐらいのサイズのですねレクサスというのは初めてですけれども、非常に魅力ある1台になっていたなというのは、もう皆さんもですね画面を通して確認できたんじゃないかなというふうに思います。というわけで最後までご覧いただきどうもありがとうございます。チャンネル登録いただければあなたの次の愛車が見つかるかもしれません。そしてラブカス TV で取り上げてほしい車企画ございましたら、コメント欄にリクエストいただければと思います。そしてこの動画への高評価、いいねの方も合わせてよろしくお願いいたします。それではまた別の車でお会いしましょう。ラブカス TV 川口学でした。